本日品川駅にはおよそ9分遅れて到着いたします。お急ぎのところ列車の到着遅れますことをお詫び申し上げます。お忘れ物はございませんでしょうか。荷棚の上や座席の周りなど今一度よくお確かめください。特に切符やお財布、携帯電話などのお手回り品、お揃いかよくお確かめの上お降りください。また品川駅ではカーブのため列車とホームの間が広く空いております。お降りの時には足元にご注意ください。小さなお子様とは手をつないでお降りください。また停車時間が短くなっております。恐れ入りますが列車から降りられましたら黄色い点字ブロック内側のご通行をお願いいたします。ドア付近混み合いましたら左右分かれて空いているドアからの降車をお願いいたします。デッキ付近混み合いましてご不便をおかけしております。ドア付近お立ちのお客様は広くドア付近を開けていただきますようお願いいたします。品川駅では左側の扉が開きます。ご乗車ありがとうございました。まもなく品川です。お出口は左側です。品川を出ますとおよそ6分で終点の東京に到着いたします。Your service please stop at Shinagawa Station. The door on the left side will open. Please watch your step when you get on the train. Stop after Shinagawa will be arrived at Tokyo Terminal.